受けてくれ。イメルダ、なぜこんな。うるさいね。その剣さえあれば。イメルダ様。灼熱の炎で全てを飲み込め。まだまだ上を目指します。灼熱の炎で全てを飲み込め。
行よ、おとばしれ。イカズチよ。我が敵を撃て。これで終わりだったってよ。くそ。ものの剣となれ。